皆さんこんにちは、大地です。コーチングの中で相手が考えていることをもっともっと深いレベルで知りたい、相手がまだ意識化できてないようなことが知りたい、で、まあ、そういうのがあるわけです。何でか、何がやりたいんですか、これがやりたいんです、どういう言い方、やり方がいいですか、こういうやり方がいいです、じゃあどうやってやりますか、こうやってやります、これだけだったらコーチの意味がないわけです。コーチに聞いてもらったから、ああそうか、こんなこと本当はやりたかったんだ、あ、こんなやり方があるんだとかね、あ、これで悩んでたんだとか、じゃあこうすればいいと、こう気がついてもらいたいわけです。で、そのためにコーチは、いろいろとね、鋭い質問をこう覚えようとかいろんなことをするわけなんですけれども、実は、いくつか役に立つツールがあるわけです。で、要はね、人間がまだ言葉にできてないことは、なんか言葉以外で表しながら、その表されたものっていうのをの意味を考えていくっていうことね。で、そういうことを実はやっていくと比較的簡単にうまくいくわけなんですね。アートセラピー、要は、心の内側にあるものを絵で描いてもらったりとかってしながら、その絵についてこう考えていくとか、絵が描き換わっていく。で、こういうのも、まあ、ある種、セラピーにもコーチングにも使えるわけです。で、最近ではね、レゴブロックを使って、レゴブロックで例えば欲しいものをこう、ね、作ってもらったりとか、それからあとは、レゴブロックで困ってる状態みたいなものを表現してもらって、それ何が起きてるのか、で、うまくいった時とこう、ね、作ったものとこう比較して何が違うのかなんて、こうやりながら、まだね、分かってなかった自分の内側、分かってなかった自分の外側に気がついていく、こういうことがあるわけです。で、いろんなツールがありますけどね、そのうちの一つにカードというものがあります。いろんな種類のこうカードを使って、で、今の例えば自分の状態ってどんな状態ですか、こんな状態ですと、じゃあ自分なりにこれ説明してみましょうとか、それからそれがどうなったらいいですか、こんな状態です、じゃあそれってどんなことなんでしょうかといったらね、じゃあそこに行くまでにはどんなことがあったらいいんでしょうか、なんかこんなことがあったらいいと思います、じゃあこれ例えば自分で言うと何をすることなのか話してみてください。で、これはライフページズというね、ライフページーズというひとみさんという人が開発したカードですけれども、まあ、どんな種類のカードでも構わないんですけれども、その写真でもいいしね、何かその目に見えて刺激になるもので、それの中から、まず一回選んじゃう。で、選んだものについて、これって何なんだろう、自分で言ったら何を意味してるのかなって、それを通じて意味を考えていくっていうことです。それを通じて意味を考えていく、これって何のことなのかな、この絵を通じて自分がまだ気がついてなかった自分が本当に欲しいものとか、うまくやりたいものっていうものね、うまくいいやり方なんていうものをこう考えていったり、本当に悩んでいるものが何なのかっていうことを見つけていったりする。で、そういう発想を持ってみればね、実は物を使ってでもでき、石を使ってでもできるしね。で、なんか物とかね、使ってでもできるわけです。で、そういうぜひ発想を持ってもらって、そうかと、質問だけじゃなくていいんだと、クライアントさんのその意識下にあるものを活性化させるんだと。で、それについて話をしていくことの中で何か気づきを作っていくんだということを覚えておくといいわけです。ぜひね、参考にしてみてください。それでは。